これ。いたね。多分これもあれでしょ。あんまり放置しすぎると食えんくなってくるやつじゃない。あ、ここにもいいんじゃん。うわ、いるね。みょうがゲット。最高です。みょうが4つ、天然自然のみょうが4つ取れました。イエイ。落ちた。